本日は小山田康博投手、広島東洋カープでございます。こちらはプロ入り2年目、開幕からですね、抑えに抜擢された年でございます。2002年には30セーブを挙げて、ね、抑えで活躍いたしました小山田投手。本日は小山田投手の足跡を振り返ってね、カープ時代の活躍の様子を見ていきたいと思います。小山田投手は茨城県出身で、土浦日大高校から城西大学へ進学。城西大学でですね、6勝を挙げ、3年春にはですね、リーグ優勝にも貢献されております。1998年、西武ライオンズが松坂大輔を1位指名したこの年にですね、広島東洋カープに5位指名で入団するわけでございます。1位は東、そしてですね、6位には新井貴浩とね、結構ね、活躍した選手が多いね、ドラフトだったわけで、森笠選手も含みますね。この年の広島東洋カープのね、ドラフトはね、結構いいドラフトだったのではないですかね。そしてこちらが1999年プロ入り1年目ですね。まだね、この時はですね、まあね、この映像を見ていただければお分かりになるとは思うんですがね、上から投げてるんですよね。オーバースローでね、140キロ台後半のね、ストレートをね、バンバン投げてるわけなんですよ。これなんかね、146キロ、ヤンはね、振り遅れてますもん。そして次の投球にはご注目でございます。もう見事、これ150キロ出てますからね、まあ、しかしながらね、よくあるあるあるでね、制球難ということから、シーズン途中にですね、サイドスローにね、転向するわけなんです。このオーバースローのね、150キロのね、ストレートを見ていたらね、すごいなと思います。あらら、垂れちゃってますね。1年目はですね、しかしながらね、広島では中継ぎがね、不足していたということもありましてね、28試合に登板、1勝 3.72 の成績を残されております。そしてこちらがプロ入り2年目ね、開幕からね、抑えにね、抜擢されましたがね、まあ、なかなか怪我などもありましてね、今年は23試合に登板、1勝3敗2セーブ、防御率はね、 6.89 という成績に終わっているわけなんですがね、こちらのね、ジャイアンツ戦でのね、この1点リードの9回のピッチングを見ておりますとね、ストレートの速さはですね、1年目のね、150キロのね、速さには及ばないんですが、140キロね、中盤から後半のね、ストレートをね、叩き出しておりましてですね、そしてね、この日の中継でね、まあ、山本浩二さん、カープの OB ですよね、解説の中でおっしゃっていたのね、たまにね、キレが出てきたっていうふうにね、おっしゃっていたわけなんですね。こちらもですね、146キロのストレートでね、セカンドゴロに打ち取っております。上から投げていた時の方がね、確かに球威はあったわけですがね、それでね、制球力がっていうことでありましたらね、やっぱりね、140キロね、中盤が出るね、こちらのね、サイドスローに変えてですね、まあ、キレがあるストレートでね、抑えていくっていうスタイルの方がね、やはりね、小山田投手にはね、合っていたということもね、いるのではないですかね。そしてこちらね、サイドスローにも関わって、代打ね、先ほど長嶋監督がですね、元木をコールしたわけですよね。そしてこちら、いやいや元木は低いだろうみたいなね、顔をしておりますがね、2エンド1からね、はい、こちらもストレートで見逃しの三振でございます。そして3年目の2001年ですね、後半からね、抑えに定着いたしましてね、27試合でね、防御率 1.8、 なんとね、基本塁打は0ということでね、5セーブを挙げましてね、翌年ブレイクをね、するね、予感を漂わせていたわけでございます。そしてですね、2002年にね、ついにね、抑えとしてね、ブレイクするわけでございます。44試合に登板してね、30セーブを挙げるわけなんですよね。広島東洋カープね、史上初のね、30セーブをね、挙げたピッチャーになったわけでございます。そしてよくね、2003年にはですね、首痛ということでですね、新人の長川投手に抑えの座を譲ることになりましてね、2004年にはですね、右膝を痛めましてですね、なんと手術をしたわけなんですよね。そしてですね、後半戦にはですね、10月7日にですね、151球の、ね、先発としてね、初の完投勝利を挙げ、4勝をマークしたわけでございます。でですね、2005年にはね、先発でね、ずっとね、前半をね、大活躍するわけなんですよね。なんとね、5月までにね、2完封を含む4完投でね、5勝を挙げね、防御率はね、なんと 2.74 ということだったわけなんですよね。そしてですね、大和浩二監督、通算600勝のゲームですね、なんとね、完封勝利を飾ったわけなんですよね。しかしながらね、右肩のね、痛みということでね、6月からはね、ちょっと活躍星が伸び悩みましてね、なんと6月以降はね、たった1勝しか挙げられずね、この年はね、6勝に終わったわけでございます。翌2006年もね、右肩痛の影響からですね、
ですね、先発はなくね、リリーフで18試合に登板するもね、なかなかね、思いの結果を残すことができなかったわけでございます。そしてこちらはですね、2007年阪神タイガース戦での映像になりますよね。この年はね、わずか3試合の登板、そしてですね、先発はね、2試合しかチャンスがもらえなかったわけですがね、こちらの映像はね、その貴重なね、先発のね、様子なわけでございます。阪神タイガース1番バッター赤星に対して、やはりね、ストレートの球威というのはね、やはり故障というね、右肩とかね、いろいろね、怪我されてますからね、なんていうんですかね、球威の方はね、前世紀に比べると衰えておりますが、やはり先発ということで、ね、変化球も交えながら、これはですね、元カープにおりましたシーツ選手との対決をね、見事センターフライに打ち取ったわけでございます。そして今度はですね、こちらもね、カープに在籍しておりました金本選手、金本いい当たりをしたわけですが、これね、ライト広瀬にね、見事にキャッチされております。こちらも阪神大学背番号31リン・ウェイツ選手もね、これも懐かしいですよね。リン・ウェイツ選手はですね、このね、2007年はですね、キャリアハイとなります115試合に出場、打率2割9分2厘、15本塁打をね、放っているわけなんですよね。ここはですね、小山田投手もね、警戒したいところですが、リン・ウェイツをね、ショートフライに打ち取ったわけでございます。続きましてね、対戦する選手はと言いますとね、桜井光大選手でございます。桜井選手はですね、2001年ね、PL 学園から阪神タイガースへドラフト4位で入団した選手で、こちらのですね、2007年がですね、なんと一軍デビューとなりましてね、9本塁打を打ちました。ここはあえなく三振でございます。2007年のオフにね、トレードということで、ね、中継ぎ投手をね、求めておりました横浜へ移籍することとなったわけでございます。こちらですね、移籍1年目、2008年ね、古巣の広島カープ戦でのね、ピッチングの様子でございます。サードシーボルっていうんですね、ちょっとね、私のこれね、あまり覚えてないですね。新井選手がつけておりましたね、背番号をね、25番をね、継承しておりますよね。そしてこの年はですね、中継ぎでね、39試合に登板、3勝4敗5ホールド 3.80 とね、またね、ちょっとね、輝きを取り戻したわけでございます。今度はですね、ソイリ選手ですね、これまた懐かしいですね。そして、ね、よく2009年はね、2軍ではね、抑えを任されね、10セーブを挙げるもね、1軍ではね、わずか7試合の登板に終わりましてね、よく2010年は右肩の手術、そしてね、その年をもちまして引退されることとなったわけでございます。小山田投手、通算成績は251試合に登板、19勝26敗、37セーブ、防御率 4.04 の成績を残されております。2002年にはね、広島初のね、30セーブを挙げましたね。抑えのね、タイトルといたしましたね、中日ドラゴンズのね、ギャラド投手が34セーブでね、最優秀救援投手の方をね、ギャラドにね、持っていかれちゃったわけなんですね。引退後はですね、横浜の球団職員と残られてね、ベイスターズベースボールアカデミーでね、主に少年野球のね、指導をされているということでございます。本日は強気のストレート勝負が持ち味でね、2002年に抑えで活躍いたしました広島東洋カップ小山田康弘投手でございました。最後までご視聴していただきありがとうございます。でー